だアガムス未来で何があった、うんだあんたがやりたいことってのは本当に復讐なのか黙れ地球人のせいで私の故郷は今度はそれが因果のくさみとなって地球を滅ぼすアガムスうもやすやすと罠にかかってくれるとはなこの空間以上は。 カ消えたナタ君がいなくなった地球は簡単に滅ぼせそうだよ。 ラギャラクシーファイトシリーズ「アブソリュー」トタルタロス」の声を担当している諏訪部純一です「ウルトラ・ギャラクシー・ファイト」「運命の衝突」が YouTube「ウルトラマン」公式チャンネルで毎週日曜日朝10時から全世界配信中ですさらに「ウルトラ・サブスク」こと「つぶれ屋・イマジネーション」では全エピソードを一本化した全話バージョンをご覧いただけます「ウルトラ・ギャラクシー・ファイト」「運命の衝突」毎週日曜日朝10時から YouTube で

ついに TPU 技術部特務参加が円谷イマジネーションに帰ってきます相も変わらずガッツポテの装備開発や整備を担っている私堀田正通とメトロン聖人のマルールそんな我々のこに怒ってもらいたい女性隊第一の海崎さん副隊長がやってくるあダメだその凛々しい笑顔の前では一回の技術やで私の店など簡単に吹っ飛んでしまうガッ クト交流機帰ってきた徳永さんが神崎澤の場合ダブルエイマジネーションで好評配信中であります本当の戦いはここから始まる本物そっくりで自由に動くウルトラヒーローが誕生 SH フィギュアーツウルトラマンデッカー デッカーを飲み込んだゲートの正体が依然不明先日出現した鳥獣同様別次元の科学力によって生み出されたと考えられますやつはヤプールと名乗っていましたデッカー無事だといいけど気になるのはヤプールが送り込んだ鳥獣とテラフィーザーが共闘していたことです得体の知れない相手と手を組んでまで アガムスは目的を果たしたいそれほどまでに我々地球人が恨まれているとは思いたくないですが羽次郎彼方の様子はえっ彼方はえっと怪我したって羽次郎そう言ったじゃんそそうでさ今は医務室で安静にしています ああ、ですが大したことないのでご心配なくならいいが <noise> ここはかつて静ズ財団と TPU が宇宙開拓の前線基地として設立した施設なんだつまり無人の基地にスフィアが住み着いたってことかうん火星からの調査で ここにセフィアの巣を見つけて対処するために僕が来たんだ俺も手伝いますわけの分かんない異次元人のせいで宇宙に放り出されたけどケンゴさんの力になりたいですありがとうカナ太君でも君はかなり消耗してるしばらくはデッカーにならない方がいいこの先何が起こるか分からないからねまずは スフィアの巣を探そうラジャー、うん、<laughs> やっぱり先輩は頼りになりますいやいやいや全部アキトの作戦なんだけどね <laughs> なんかいいっすねえ親友って感じでアキトが聞いたらきっとこう言うようざい,うざい だそうですお見舞いは不要とカナタは言っています何その言い方心配してあげてるのに桐生の隊員羽次郎は嘘をついてるんですよえっ明日美隊員は怪我の心配をさせたくないと言ってるんですよねえ では上官として私が様子を見ていきましょういえいえ本当大丈夫だそうです彼方がそう言ってますなぜウルトラギャラクシーファイト運命の衝突好評発売中宇宙の命運をかけた戦いを見逃すなシリーズ好評発売中 みんな「つぶら屋イマジネーション」は知ってるかなサービス開始以来大反響ウルトラサブスクはますますパワーアップ <noise> ウルトラマンシリーズやつぶら屋特撮作品に加え続々登場するオリジナル新作が <noise> ウルトラ見放題さらに会員限定アイテムやオンラインイベントなど幅広く楽しめる特典やエンターテインメントをお届けします 忘れられない伝説からここだけの新作まで「つぶらやイマジネーション」ヒーローや怪獣たちにもっと会えるウルトラサブスクで検索今すぐつぶらやイマジネーションにアクセスだ無人の建物って不気味ですよねそうだね うわーう<っ>大丈夫この基地の警備ロボだけど今は動かないよなんだびっくりさせやがってるカナダ君スマイルスマイルあ,あ <laughs> <laughs> このスマイルがケンゴさんの強さですねけど俺には 何かあったの救わなきゃいけない奴がいてでもそいつは地球人のことを恨んでいてカルミラを救ったケンゴさんならどうしますかカルミラ暖かい光ってのも悪くないってねそっかでもそれなら え、これは火星の避難所で君のご両親に会ったんだ母ちゃんと父ちゃん無事だったんですかうんその中には君へのメッセージが入ってるありがとうございます見つけたぞでっかうあの時の異次元児こいつが私はヤープール 暗黒から生まれし不滅の悪魔ほう目障りな光がもう一人。

だった父ちゃん母ちゃん私たちのことは心配しないでねレジスタンスの方々が守ってくれているからそういや真中さんから聞いたぞお前がセレクトに入ったんだってな信じられねえよなせんべい屋の息子は地球を守ってるんだからよ、うん、難しいことは分からないけど これだけは言わせてこれから先何かに迷うことがあったらあなたは自分の信じた道を行きなさい望む明日は遥か彼方かもしれないけれどあなたならきっとたどり着けるわあなたは私たちの息子アスミ、彼方なんだから せんべい屋も地球も守りたいものは全部守ってやんなじゃあ頑張れよかなたじいちゃんにもよろしくな分かってるよ父ちゃん母ちゃんもありがとうな ケンゴさんを見つけないとスフィアのやつケンゴさんに何を 光を終わりだスフィアが試験人を取り込んでる、うんうんうん、ーアっぷルシステムやっぷるアっぷル,ルとはんだ私は誰だ <laughs> <laughs> どうなってんだ俺はどんな時でも諦めない輝けフラッシュでっか 2023ニューイヤーフェスティバルが開催決定東京ドームシティプリズムホールに俺たちカナタとイチカとリュウモンが毎日登場するぞ<え>会場に来てくれたみんなには限定ディメンションカードをプレゼントだ冬休みは東京ドームシティに行くしかねえウルトラマンデッカーカードに宿るウルトラマンの力を解放せよ ンシンレバーを引くとクリスタルが展開ウルトラマンデッカーに変身ださらに怪獣カードをスキャンディメンションカード怪獣を召喚変身そして召喚カードスキャンで遊び尽くせウルトラマンデッカーデラックス最強なりきりセットウルトラソフビシリーズ怪獣が出現ススフィアザウルス フィアーコモラガッツマシン出動立ち向かいウルトラヒーローウルトラゾフビシリーズ光るなるテラフェイザーウルトラマンデッカーカードに宿るウルトラマンの力ディンン D クラッシャーでスキャンせよンンクリスタルを開いて変身だデラックスウルトラ D クラッシャーシールドからカリバーに変形デラックスデッカーシールドカリバーガッツセークト出動 やるしかねえ今やるしかねえんだ新番組「ウルトラマンデッカー」テレビ東京系技で毎週土曜朝9時放送中 自分の器にするために集めてたのか行くよカナダ君 に負けるわけにはいかない <laughs> 僕は世界中のみんなを笑顔にしたいは、まあ、デッカーのおっさんとの約束をいやそれだけじゃない俺は守りたいものを全部守ってやるだからこんなところで立ち止まってる場合じゃない

is it very old これは未来のユザレから地球を守るために託された力だから今は君が持っていてそれと使えるのはあと1回だけナタ君地球を頼んだよ 僕は必ず火星を守るから。もちろんです。必ず、また会いましょう 金次郎、どうなってる医務室に行ったが、カナタはいなかったぞちょっと、どういうことカナタどうしたの慌ててえ金次郎から、怪我したって聞いてああ,あ大したことないから、もう大丈夫 無事まったんだな全く迷惑かけやがってみんなをごまかし続けるの大変だったんだからなありがとうな羽次郎 お前は俺の親友だ <laughs> おい、任せろ <laughs> ありがとう立ち向かう背中に託した願い誰もが君の力信じている yummy yeah, I トラディメンションカードについて勉強だ今日は何のカードだ今日のカードはこれだ「Let's t r i g g e r Trinity! 身長 53m 体重4万4 0 0 0ン、ウルトラマントリガーの最強形態だ必殺技はグリッターゼブリオン光線だぞ黄金に輝く姿カッコよすぎる金色はテンション上がるよなだよな初めて意見があった次回もよろしくまたね正体不明の怪物が村人を襲う事件が発生した 調査に向かった市から見たものは怪しい老婆に謎の少女謎の仮面集に謎の緑の生き物まるで怪奇祭りだ次回「ウルトラマンデッカー」「ラゴン様」みんな見てくれよな!」みんな楽しんでくれたかな チャンネル登録すると動画の最新情報が届くんだって君の応援待ってるぞ